兵庫県の淡路島モンキーセンター洲本市に集まるニホンザルに過去最悪レベルの花粉症被害が広がっている。例年の2倍近い約30匹に鼻水やくしゃみ、涙目などの症状があり、センターは今までで一番ひどいと心配する。こんな動画が作れるサービスがあります。詳細リンクをご覧ください。